ウルトラセブンのこの強さは多くの怪獣や宇宙人との戦いで鍛え上げられたものなんだ。どんな強敵が現れても決して諦めたりしなかったウルトラセブン、最後の最後まで力の限り戦い、地球の平和を守り抜いてくれたんだ。今日も強えな親父。さあこの後はいよいよ後半戦だ。見えない侵略者だか何だか知らねえが、悪党連中はウルトラセブンが許さないぜ。ったくよりによってうちの親父諸星団に化けて悪事を働くとは、ゴドラ星人も不貞野郎だな。今回はなかなか際どかったな親父。アンヌ隊員からもらったお守りがなければやられてたぜ。おやじやけにおとなしいな。まさかゴドラ星人が化けた偽物なんじゃ。冗談だよ冗談。まったくすぐ怒るんだから。まだまだ師匠の方が一枚上手ってわけか。ウルトラマンレオ、かつて俺に戦いのイロハとウルトラマンの心得を教えてくれた師匠なんだ。その研ぎ澄まされた技の奥にあるのはレオにしかわからない深い悲しみの記憶だが、そんなレオだからこそ伝えられる言葉がある、思いがある。気づけメビウス、レオの拳の真意に。その顔は何だ、その涙は何だ。レオが伝えたかったこと、それは地球は救えるのか、守るということの本当の意味だったんだな。お前たちの戦いは必ず勝たねばならん戦いなんだ。メビウスの特訓を見てたら俺も体がうずいてきやがった。もう一丁師匠の胸を借りるとするか。
さすがはウルトラマンジャック。武器の扱いに関しては一日の長ってわけか。ウルトラブレスレットをさまざまな武器に変形させて戦うウルトラマンジャック。俺やジャックの他にも武器を使うウルトラ戦士は結構いるんだぜ。今日は俺もいろんな戦士たちを見て参考にさせてもらおうかな。俺の親父ウルトラセブンが授けたウルトラブレスレットでジャックが大逆転だ。俺も親父からブレスレットをもらったことがあるんだぜ。あの時はありがとな親父。帰ってきたウルトラマンことウルトラマンジャック。ジャックはウルトラブレスレットをさまざまな武器に変形させて戦う戦士なんだ。俺も武器の扱いにかけちゃちょっとしたもんなんだぜ。剣法はレオ師匠に鍛えられたけど、今度はジャック先輩に武器の訓練に付き合ってもらおうかな。